大きそち鳥は、乱化つれさぎ草属の地性の多年草。別名、道の口鳥。本種には、下記の、海分類の通り地理的な変異が多い。根は伸長し、一部は飛行する。茎は単一で直立し、高さは30から50センチメートルになり、やや繊細で稜線がある。葉は、茎の下方に2から3個つき、最下方の一番大きい葉は楕円型で、 長さ5から10センチメートル、幅2から4センチメートルになり、先端は、絵頭、または、二部頭、基部は少し茎を抱く。その上部の葉は、小さい皮心型となる。下記は7から8月。創状花序に、炭鉱緑色の小さな花を10個内外まばらに、つける。中島む子こ日本卵化植物図譜の植物画によると、花は18個。 分類表内の個体は17個ある。トは強皮震型で脂肪より少し短いが、最下方のものは脂肪より長い。背学片は強卵形で、長さ約5ミリメートル、幅4ミリメートル。側学編は、線状皮震型で左右に開く。側多弁は、斜卵形で、背学片より長く、斜状する。神弁は交線形で、長さ6から8ミリメートルになる。 長さ6から10ミリメートルになり、前方にやや垂れ下がる。日本では、北海道、本州の中部地方の日本海側と東北地方に分布し、阿光山帯の臨床や湿地に生育する。国外では、南千島、サハリンに分布する。大木素地鳥は、大木素地鳥の井で、抗義の木素地鳥が、長野県の木礎で採集されたので、名付けられた。種名オフリドイズは、 ンカのをフラス属に似たの意味。本種には地理的な変異が多い。ただし、基本種と一つばきそち取りとの際は連続的であり、判別が困難な個体もある。和名、学名はイストによる。ありがとうございます。